どうも、料理研究家のダレイマです。さて今回ですね、サムネをご覧になっていただいたら分かると思うんですけれども、エリンギと長ネギ、この材料2つだけでね、ありえないほどうまい丼のレシピご紹介したいと思います。はぁ、ダレイマパイセン、お肉使わずに野菜だけでご飯進む丼なんか作れるんかいなってね、思われる方ほとんどだと思います。ガチでね、筋トレ並みにバチバチにご飯進みます。何度も何度もリピートしてしまうほどマチョマチョウマッチョなので、ぜひお試しください。ということで今回使用する材料はこちらです。せーの、ボン。長ネギ、エリンギ、ご飯、ブラックペッパー、おろしニンニクに鶏ガラスープの素、お砂糖、白だし、料理酒、そしてごま油になりますね。で、材料の紹介をしていきます。今回ですね、簡単に言えば豚塩カルビ丼の豚肉をエリンギに変えてネギ塩エリンギ丼を作っていきます。でね、個人的にはエリンギが一番おすすめなんですけれども、えのきやしめじ、あとはね、しいたけなんかで代用していただいても非常に美味しく作ることができます。他のキノコを使用する場合はエリンギの分量分加えてくださいね。あとはね、もうコツいらずで大体5分もあれば作ることができるので、ぜひ皆さん一度騙されたと思ってお試しください。ということで早速作っていき、マッチョ。ということでまずは特製ネギ塩だれを作っていきましょう。長ネギ、長ネギはみじん切りにしていきます。ということで長ネギのみじん切りはこれで OK。 そしたら長ネギを容器に加えていきます。そしたらお次にこちらに調味料を混ぜ合わせていきます。まずは鶏ガラスープの素、そしてネギ塩だれということでごま油ですね。そして今回はね、丼ということでほんのりとした甘みを加えたいので、お砂糖、このお砂糖がね結構ポイントなので加えてくださいね。あとはなんとここに少しの白だしですね。この白だしを加えることでネギ塩だれの旨味が格段に上がって、めっちゃ美味しいネギ塩だれに仕上がるんですよね。もうこれで間違いなくご飯が進みます。そしておろし筋肉、あ、違う、おろしニンニク。今回はね、材料2つということで生のニンニクは使用しません。その代わりにね、チューブタイプのニンニク使用します。チューブタイプのニンニクがないという方や、生のニンニクを使いたいという方は生のニンニクを大体2分の1かけご用意ください。そして今回はね、最後にネギ塩だれをフライパンに加えて煮込んでいくので、料理酒も加えておきます。あとはヌートバーですね。ブラックペッパーね、結構多めに加えることがポイントです。そしたらこちらをよーくマッチョ。ということでこれで特製ネギ塩だれの完成。そしたらお次にエリンギ、エリンギは横半分に切って薄切りにしていきます。横半分に切って縦に薄切りする。こちらに片栗粉、片栗粉を全体的に振りかけたら、エリンギの表面にね、片栗粉をなじませていきます。今回ですね、このエリンギの表面にこんがりとした焼き色をつけたいので、このようにね、片栗粉を加えるんですよね。そうすることでエリンギにこんがりと焼き色をつけることができるほか、エリンギにね、程よく水分が残るのでプリップリな食感になるんですよね。ということでエリンギの下ごしらえもこれで OK。 そしたらですね、フライパンにサラダ油ですね、そしてこちらを中火で熱し、フライパンを温めていきます。フライパンが温まればここにエリンギ、エリンギをすべて加えたら表面に焼き色をつけていきます。まずここで大切なのはエリンギの表面にしっかりと焼き色をつけることですね。そうすることで香ばしい香りを引き立てることができて、非常にね、ご飯が進む丼に仕上がるんですよね。そしたらですね、こちらを弱火に切り替えて、ここにね、先ほど混ぜ合わせたネギ塩だれを回しかけます。あとは弱火で大体1分ほど煮詰めていきましょう。はい、ということでね、大体1分ほど煮詰めたら、こちらをご飯の上からかけると。うわー、うまっちょー。はい、ということでね、ネギ塩エリンギ丼完成しました。それではいただきまっちょ。いただきます。なんやこれ、うまっ。待って、うますぎ、やばい、最高すぎる。正直言っちゃっていいですか、
豚肉で作るネギ塩豚カルビ丼より余裕でネギ塩エリンギ丼の方が美味しいです。エリンギに片栗粉をまぶしてじっくりと焼き上げているので、エリンギを食べた瞬間に香ばしい香りはもちろん、エリンギの水分も抜けきってないのでプリップリなんですよね。もう食感も最高です。そしてこのネギ塩ダレですよね、たまらない、マチョマチョご飯が進みます。はい、ということでね、もう一瞬でネギ塩エリンギ丼なくなってしまいましたね。今回のこの動画でね、お肉がなくても丼は作れるということを証明できたと思います。本当にね、豚肉を作る以上に美味しいと思っておりますので、ぜひ皆さん一度お試しください。ということで See you next マッチョね、バイバイ。